仕事とプライベートって分けるつもりはなくて、だからそういう仕事でつながって広がる部分、プライベートつながって広がる部分は全部一緒でいいと思ってて。She want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder they asking me.小さい頃っていうか、小学校1年生からバスケやってて、俺はずっと NBA 選手になるって思ってたんですよね。自分がこうやりたいって思ったことに対しては、まあ、人一倍努力するようにはしてたし、そのバスケット選手になるためにバスケやってたって言っても過言ではないんだけど、なんせ身長も伸びなかったし、もうずっとなりたいなとは思ってたんですね。まあ、どういう感じだったかって言われたら、もうとにかく元気だったですね。周りに友達がいて、そこで大笑いしてるタイプ。美容師を目指し始めたのは高校2年生の時ですね。まあ、なんかそれも鮮明に覚えてますけど、たまたま誰も読んだことないような進路ガイドの本とか見てた時に美容師っていうのが目に留まって、もうそこから直感でしたね。あ、俺美容師やるわって。それ見た瞬間に、親っていうか、まあ、僕はおばあちゃんなんですけど、俺美容師やるからって、まあいいんじゃないみたいな。何の迷いもなく美容師になって、きっかけはやっぱ自分の中で美容師として仕事をしていく中で、これじゃないなっていう思いはあって、でも髪切るっていうのは好きで、専門学校通ってる時に服屋さんで知り合いに、いい床屋さんないのって聞かれた時に、うわ俺床屋だったわ、美容師じゃなかったっていろいろ思ったんだけど、まあとりあえず切れるようになろうって思ってやって、切るようになってやっぱりそれがより一層強くなって、美容師やりながらもずっと気になってたのがミスターブラザーズで、あ俺こういう店で働きたいなっていう思いがすげえ強くて、こうやってブラザーズ入ってみて、これめちゃめちゃ楽しいですね。自分がこうやりたいことと、自分の周りスタッフなりがやりたいことっていうのが一緒って言ったら、なんかまあ失礼になるかもしれないけど、そこのベクトルが一緒だから、それに向かってみんなでやって、しっかり仕事してっていう、すげえ楽しくて、仕事なんだけど、まあ、仕事じゃないっていう言い方はあれですけど、いい意味で力抜けてできてますね。今はやっぱりこうやってバイク買ったんで、今はめちゃめちゃバイクにハマってて、で僕もともと飲み行くのも大好きだし、酒が好きっていうよりはちょっとそういう空間にいるのが好きで飲み行ってたんですけど、まあ、バイク買ったら飲めないから、今はもうほんとバイクばっかりで走りに行ったりとか、初めてのバイクがこのバイクなんですけど、バイク買いたいなーって思ったタイミングで、たまたま会ったやつが同い年で、俺キャンプやってんだよね、俺ももともと北海道出身だから、キャンプめっちゃ好きで、キャンプすげえやってたから、なんかそれでバイクでキャンプとか行ったらめちゃめちゃかっこよくないとかって言ってて、でそいつももともとバイク乗ってたから、じゃあ俺人集めるから、チームはもうバイクチームじゃないんで、車もいるしバイクもいるしって中で、やっぱキャンプみんなでやろうよって言って人集めして、今もう30人弱いるんですけど、まあ、そいつらといる時間がすごい楽しくて、ハーレーを選んだきっかけは、僕は結構アメリカのカルチャーとか、洋服から入って映画入って音楽入ってってやってた時に、アメリカのカルチャーが好きで、これどでかいバイクフォルムが好きで、結局アメリカンってアメリカのパクリになる、だったらオリジナルのアメリカのアメリカらしいバイクに乗りたいな、したらやっぱ出てくるのはハーレー、じゃあもう最初からもうハーレー行っちゃった方がいいじゃんっていうのが、まあハーレーに乗ろうと思ったきっかけですね。気に入ってるっていうか、まず色ですよね。僕赤が好きで、でなんかみんなのイメージカラーも僕は赤って言われるんですよ。もう俺はバイク赤にしようと思ってたところにこいつがいて、まあこのモデルってもともとバッグとかもついてるんですけど、めちゃめちゃごついじゃないですか、見た目。ごつさと武骨さが僕の中ですげえ気に入ってて、だちっちゃいバイクに乗るつもりはなかったんです、もともと。やっぱりこだわりはここですみたいなのを一箇所まとめられればいいんですけど、もうこの全体、もうこれ見てもらって、これが俺のこだわりなんです。これもう余すとこなく全部好きだし、全部がこだわりでっていうのは、多少のカスタムはあるけど、この全部を見てくれって感じですね。ブラザーズには入りたいって思った時、ちょうどたまたまセミナーとかめちゃめちゃやってて、一回行ってみないとってなって、一回行って
て、でそこから都内でやってる講習、この講習に全部行って、全部30分前に行って、全部一番前の席座って、とにかく顔覚えてもらおうと思って、絶対一番前で真ん中、西森さんにとっていつもここにいるやつになるわけじゃないですか。そうやって顔覚えてもらいたいなと思って、芝のミラコスタかなかなんかであったイベントも、西森さんとかそのブラザーズの人と喋りたいっていう気持ちで、もう西森さんとか自分で行って、その時はもう顔覚えてもらってて、来てくれたんだって言って話してて、で最終的にやっぱこういろんな人見に行ってみて、で西森さんとこ行って、俺あのミスターブラザーズに入らせてもらいたいですっていう話をして、したらちょうどうちの今セカンドができる時期で、もう今新しい店舗できるからさーって話してくれて、とりあえずそこの店長はサイドさんだから、サイドのとこ行ってきなよみたいな。俺はそこからはもう2週間に1回違う人に切ってもらいに行って、結果まあ仲良くなったっていう言い方はあれかもしれないけど、顔をみんなに覚えてもらって、でこうやって今入れてもらったっていう感じです。仕事とプライベートって分けるつもりはなくて、だからそういう仕事でつながって広がる部分、プライベートつながって広がる部分は全部一緒でいいと思ってて、だからこうやって今、ね、キャンプチームってやってますけど、それももっとでかくしていきたいし、お客さんのキャパも広げていきたいし、最終的にはやっぱ俺の周りにいっぱい人がいる、そういう人生にしていきたいなって思ってて、プライベートで言えば僕キャンプイベントとかやりたくて、それで全く関係ない地方の人とかも近くの人もみんな来てもらって、俺らの活動とか俺のことを知ってもらって、自分の中でこう自分のつながりもそうだけど、キャパの広がる人生、これから俺は歩んでいきたいなと思ってますね。